台風1号は日本の南を北上し、明日午前9時には八丈島付近に進むでしょう。明日、伊豆諸島で予想される最大瞬間風速は35メートル、波の高さは6メートルに達する見込みです。1時間に40ミリの激しい雨が降る恐れもあり、強風、高波、大雨に警戒が必要です。台風1号は明日日中、関東沖を通過し、温帯低気圧に変わった後、あさってには日本の東へ遠ざかるでしょう。今後の台風情報にご注意ください。